さんこんにちは、コセンダ塾のコセンダです。英語の勉強方法について皆さんにお伝えしていこうと思うんですよ。で、最近ね、私もね、まあ、塾生のね、こうよーく見ていて、なんかよくね、まあ、繰り返し勉強したら、ね、できるようになるとか、定期テスト取れるとか、ワーク何回も解いたら、2、3回解いたら、定期テスト点数取れるよとかってね、まあ、よく言われますよね。で、それは確かだと思うんですけど、ですね、やり方良くないと、当然のように2回、3回やっても意味ないんですよ。ね。ごめんなさい、なんか強く言っちゃってね。で、そのやり方をきっちりやることによって、2回、3回やって、まあ、点数取れるようになると。ね。だから、まあ、言ってしまったら効率の悪いやり方をしていると。で、逆に言うと今日ね、私が紹介するようなやり方をやると、まあ、2倍、3倍、ね。下手すれば10倍ぐらいの、効率の良さで勉強ができるようになりますね。まあ、2倍、3倍のレベルになるだけで、まあ、言ってしまったら勉強時間が、半分とか3分の1とかで、同じような効果が得られるってなりますよね。で、勉強ですごく大切なことは、やればやるほど、苦労が少なくなってるっていうのを作らないと、よく、ダメだと思うんですよ。ね。もう、たくさん時間かけて、で、例えば、10時間かけて、これ、なんか、70点とか取れたとか、ね。それが次回だと、もっとね、10時間だと、5時間でも70点取れるよとかっていうふうに、どんどん効率化を図っていかないとダメですね。そうしないと、いつまで経っても、同じ成果を得るためには同じ努力量みたいな状態だと良くないんですよね。それをどんどん小さくしていって、その余った分で、まあ、例えば遊ぶとかでもいいです。遊ぶでもいいですし、他のさらに新しい勉強とかを進めていくみたいな感じで、それでどんどん成長していけるっていうことが起きるので、しっかり効率をね、見ていく必要があると。で、英語の勉強法、ね、特に皆さんが問題を解いてるとき、わあ、非常にこうなんか一問、から得られているその知識とか情報というのが少ない、もしくはゼロの状態の方がいるなっていうふうに思ったんですよね。例えば、過去一こんな問題があって、This problem is too difficult me to explain とかっていうふうに書いてあって、これ、ここの部分ね、どんな単語貼りますかとかっていうふうな問題になってると。ね。で、そこで、すごく効率の悪いやり方だと、ここ何かなって考えて、まあ、で、こういう内容を勉強した直後だったら、まあ、わかる方多いと思うんですよ。これ4はいですね、4。ね。そうなると、ね、This problem is too difficult for me to explain とかっていうふうに、ああ、なるほど、これ4でいいのかなとか、まあ、4とかちょっと入るような問題なんですよ。ね。で、そこで、あ、終わりと。ね。まあ、例えば丸つけるとか、あ、丸だったとか、っていうふうにやって、終わりってなると、これ、本当に効率悪いです。ね。どういうことかっていうと、例えばね、こういうふうに考えてるんだと。例えばこの辺の this problem とか、この辺って皆さん訳せるのかと。あと difficult とかこの辺書けるかと。自分で単語書けたりするのかと。ね。difficult っていう単語は知ってるけど、結構ね、この辺、綴りね、なんか F が2つ繋がるとか、couch とかね、CULT とかっていうようなところ難しいですよね。で、こういうのが書けるかどうかって自分にチェックできるかどうかなんですよ。あと、to explain とかって書いてますけど、explain っていう意味分かってますかとか。ね。そういうふうに、一つの文の中で分からない内容がないようにね、知らない言葉があったらきちんと知識を調べるとか、あと、綴りとか、あ、これ書けるかな俺とか、書けるかな私とかっていうふうに思って、あ、書いてみようとかっていうふうにやれるかどうかなんですよね。で、例えばこれも、まあ、問題書に書いてあって、それをね、ノートに書いて問題解くって人も多いと思うんですけど、それをやるときに、例えば this problem とかを、もうね、アルファベット一つずつ見ながら、t、h, i とかっていう風に書いてる人とかね、p とか p, r とかっていう風に、こういう風に何回も、スペル見ながら書いてたら、その単語ね、多分覚えないんですよ。ね、頭をね、そういう風にな、いちいちこう見て書いてみたいな、書写の状態になってたら、記憶しなくてもいいっていう風に思うんですよね。だから、このプログラムとかも、ぼんやり覚えてるなと思ったりとか、あと初めて見るなと思ったら、一回見て、PROBLEM だなとかっていう覚えたら、それを見ないでノートに書いたりとかする。プログラムとかね、ディフィカルとかもそうですよ。ね。D とか I とか、一個ずつのアルファベット見て書いてたら、それ覚えないんですよ。ね。だから、一応この問題では、この4って書けますかとかね、4とか2とか選べますかっていう問題なんですけど、その他の周辺の単語とかをきっちり自分書けるのかなとか、ね。しかもその書けるように、ノートに書くときも練習するような気持ちで、見て今覚えちゃって書くっていうことをやれば、それをね、ワークで2、3回繰り返せば、それは効果がありますよ。
でもそれをいちいちね、見ながら書いたりとか、他の周辺の単語の意味わからない状態で応援しといたら、それはね、ちょっとでも問題の感じね。例えば、こことか隠されたりとか、で、それでなんかに、日本語の意味に合うように、ここ単語書きなさいって言われたら、もうディフィカルト書けないってなったら、解けないですよね。同じ問題だけは解けないんですよね。だから、一つの問題から、いろんな情報をキャッチするっていうことを身につけてほしいと。さらにですね、まあ、こんな問題もあったですよね。You are invited to the party って書いてあって、これは、あなたはね、パーティーに招待されていますみたいなね、受け身の部分なんですけど、例えばこれをね、疑問文にしなさいとかって言われて、で、これ受け身の文なので、B 動詞使ってますよね。B 動詞使ってますから、B 動詞とこの主語を入れ替えてですね。Are you invited to the party? というふうに言えば、あなたはパーティーに招待されていますかっていう文になるとね。で、これも、例えばルール知ってるからね、you are になってるから、ああ、you にすれば疑問文かなとかっていうふうに、ひっくり返して書いて終わりってなったら、まずいですよね。例えば、この辺の文とか、元の文とか訳せるかどうか。ね。訳せま、自分できっちり聞かなくちゃいけないんです、自分に。ね。塾の先生とかはね、聞いてくれますよ、これ訳せますかとか大丈夫かねとかで聞いてくれるんですけど、塾に行かないと効率のいい勉強ができないようだったら、やっぱり、なかなか難しいです。ね。塾だけの時間で、まあ、勉強ね、成果上げるってなかなか大変なんですよ。もちろんね、毎日行くような塾とか、毎日2時間、3時間とか行く塾だったらまだわかんないんですけど、特に古仙台塾では、週にね、2回、3回とかっていう、授業時間が多いので、そうなったらね、やっぱりお家での勉強の方が時間多いですよね。だからお家での勉強の時間の効率を上げていかないと、なかなか成績っていうのは上がっていかないとね。なので、あとですね、まあ、いつも先生いないと効率で勉強できないってなったら、もう塾から離れられないですよね。そうなったら、やっぱり、ね、やっぱり自分で勉強できるようにならないといけないと。ね、これ大人になった時に、いつも先生いるかと。ね、大人の人がいつも誰か教えてくれるような、先生が身近にいてるってことはないんですよね。いつか、自分で自立して、勉強できて、自分で能力高められるようにしなくちゃいけないっていうことがあるので、しっかりそういうことを意識して、勉強していく必要があると。そうすればね、最初大変かもしれませんけど、どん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 楽になっていくので、そういうふうに考えてください。で、この問題も、ね、しっかり、この辺のインバイティブとかね、to the party とか、この to とか何で使うんだろうとかっていうことをね、調べて、インバイトとかの周辺調べたら、この辺の to とかもね、分かってきますから、辞書とかをね、しっかり行くっていうこともすごく大切ですね。ということで、今日は、英語の勉強方法で、特に問題を解くときに、しっかり、ぼやーって解いてたら、もうそれ2回、3回やっても意味ないですから、ね。どうせやるなら、しっかりその問題を解いたときに、その周辺の言葉とかも調べる。ね。その単語がしっかり自分で書けるのかどうかっていうことをチェックしてあげる。ね。だから、常に自分に何か負担を与えてあげるとか、大丈夫か自分っていうふうに思わないと、ワーク2回3回やっても意味なくなってきてしまいますから、しっかりですね、勉強の効率っていうのを考えて、もう2倍、3倍の、効率。で、勉強していって、それで余った時間で遊ぶ。ね。もしくは余った時間でもっと次の勉強をするっていう風にしていけば、皆さんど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 ん成長できると思いますので、成長を止めないように自分で自分の力を上げられるような力を皆さんに身につけてもらいたいと思います。ということで、今日の動画は勉強方法ということでした。ありがとうございました。皆さん、最後まで動画をご覧いただきありがとうございます。小学生、中学生の皆さんに向けた勉強内容や勉強方法について動画をお伝えしております。チャンネル登録、高評価お待ちしております。ではまた明日の授業で会いましょう。